ってるんですが、上のあの小さな方でね待ってもらってる間には鶏の頭を食べてもらってます。でこっちの今飼育員さんの手の中にはですね2種類のご飯がありますよ。よかったら近くでねどんなものを食べるのかご覧になってください。2種類ありますが右と左で分かれています。飼育員さんがですねこれから持ってもらうものが豆肉と呼んでるんですが豚の腎臓となります。あの丸々のものを食べてもらうことはできるんですが歯がありませんのでねそのままポイッと剥ぐと切り刻んでぐちゃぐちゃにして小さな粒がいくつも散らばりますので一口で飲めるようにってことで買って包丁でねスライス状にしています。でもう1種類はですね馬のお肉で馬肉を揚げてあります。で馬肉もですねあのヘルシーで栄養価も高かったりするんですがなんで豚の腎臓で結構小さい頃から育っておりますのであの馬肉よりもね豚の腎臓の方が好きなのでご飯の量としては豚の腎臓の方が多いかなと思います。さあこのお肉をですねどこで食べてもらうかというとこの岩の上で食べてもらいます。でコートさんお腹が空いていますのでねあっという間に来てあっという間にさあ食べてしまいますのでお肉を食べる様子が見たいぞってお友達はお肉がしっかり見えるところにいてください。であ今飼育員さんが持ってくれたこの羽なんですがコートさんの本物の羽になります。空を飛ぶ鳥の中では一番大きいと言われている鳥なので羽を広げると約3メートルくらいにもなる巨大な鳥になります。そのため一枚一枚の羽もですねとても大きくてしっかりした羽を持っていますよ。さあこの大きな羽を持ったねコンドルさんがこれから来てくれるんですが扉を開けるとまっすぐに飛んできます。だいたい岩の横ちょくらいに飛んでくるんですがこのですね白い紐が約3メートルくらいになりますので本当にまあこのくらいの羽を持っているのかまずチェックしてみてください。それからこの白い紐からこっち側にいてもらうとですねだいたい正面からの大きなね羽を見てもらえるかなと思いますのでみんな好きなところにね今飼育員さんに来てくれていますので待機しておいてください。扉開けます。羽広げます。前降ります。ジャンプします。石の上のご飯をさーっと食べてあっという間にまた扉の方へ戻っていきますのでね一瞬の作業になりますのでぜひね見逃さないようにしっかり見てあげてください。ちなみにコンドルさん野生館でね動物の死体を食べるとお話ししましたが毎日食べ物を見つけられませんので動物園でもね絶食にといってご飯を食べない日をあえて設けています。食べなくてもいいように体ができているのに毎日毎日満たされるのもね長生きしない企画になっておくなということであえて食日という形を設けているのでね、食べられる日は真剣に食べてきますのでね残さないように気をつけてください。では飼育員さんの準備もできましたので扉を開けたいと思いますよ。みんな位置は大丈夫ですかね。あっという間に来ちゃいますよ。いきますよ。お願いします。お来た。あーん、おー、はい、大きな羽を広げてきましたね。コンドルさんなんですが頭に羽がないのが特徴的になります。もうちょっと興奮してくるとですね結果の関係のもうちょっとピンク色になってきたりもしますが、ね、あこれはですね頭に血や肉がつくと不衛生になってしまうので人が食べるよ。食べるのかっていうのを考えた結果頭に羽がない方が頭きれいに保てるねということで頭の羽がなくなったとになります。よく見るとかわいい上的な羽もありますがねこうやって近くに来た時に見てもらえたらと思います。ちなみに頭を清潔に保つためにお腹が満たされると木とか石とかにスリスリ頭をすりつける行動も見られますのでね扉の前に着いたね、到着していただいてからまたこちらの方に来るようにトレーニングになってますのでね、しばらくしたらまたぐるっと来てくれると思いますので、近くに来た時は頭やくちばし爪なんか手をまくしてもらえたらと思います。ではご飯の時間はおしまいです。ありがとうございます。